ちゃくちゃ汚いですけど、自宅の冷蔵庫のめちゃくちゃ汚いですけど、冷蔵庫の中の賞味期限を切れたものを全部捨てました。これも流して、これめちゃくちゃ時間かかりそう。これも賞味期限が2023年8月21日なんで、この辺も他のやつも全部確認して実